私はソロキャンパーのなゆ。今日は原付のジェシーちゃんでキャンプへやってきた。なんだかゆっくりしたい気分なので今日は映画でも見よう。そんなお供にぴったりなものを連れてきました。おやつの定期便スナックミーのおつまみ版。添加物をなるべく使わず自然素材から作られたおつまみ。いざ実食。おいしい。ジップロックでしっかり保存も可能です。おつまみを片手に焚き火を眺めながら大好きなプラダを着た悪魔を見るとしよう。自然の中で癒されながら見る映画はこの上なく最高でした。おつまみは2週間か4週間に1回定期便でお届けです。たくさんの種類の中からランダムで4種類送られてきます。ワクワクだ。美味しくて体に優しいってありがたい。ぜひ晩酌にお試しあれ。